こんばんは、ミミです。今回は前回の話した初めてのバンド編の後編に行きたいと思います。で、初めてのことだったんでかなり思い入れは強かったんですけど、まあ、今初めてのバンドっていうぐらいなんで終わりがあったんですね。で、前回初めてライブハウスに出たところぐらいまで話したと思うんですけど、ちょっとだけ遡って、その集まった当初はみんな同じ高校の4人で、ボーカル、ギターが僕で、でベースとドラムを同じ学年ので、そういう感じで集まったんですけど、コピーする曲がツインギターの曲ばっかだったんですね。だからもう一人ギタリストを探さなきゃっていうことになったんです。ロックとの出会い編で話した中学時代、一斉にみんな楽器とか買い出してプチバンドブームみたいな。で、その中学時代の友達で一人すごいギターが上手いやつがいたんですよ。それを思い出してすぐ連絡して、バンドやるんだけど入ってくんないみたいな誘い方で誘ったんですけど、即 OK で、きっと多分みんなバンドがしたかったんでしょうね。で、当時一番その中で早く結成して早く動き出したのが僕たちのバンドだったんで、その勢いに押されて入ってくれたんだと思うんですよね。しかもその子全然別の高校に通ってたんですけど、こっそりうちの学園祭とかも出てくれて楽しくやってました。初めはすごく仲良くやってたんですけど、バンドのミーティング中になんかちょっとしたことで、多分僕が原因だったと思うんですけど、ベースが抜けちゃったんですよ。もう結成からほんのちょっとで数ヶ月ぐらいで抜けちゃって、それがすごいショックで、まあ離れてってしまって、新しいベースを探すことになったんですよ。で、まあ抜けた後、最終的にはその彼とも友達に戻って仲良くやるんですけど、新しいベース必要だなって思ったら、やっぱりボーカルが謎の行動力ですぐ新メンバー見つけてきて、で彼すごく穏やかな感じのいいやつって感じで、僕も仲良くなれて、でまたこうバンドが続けられることになったんですね。で、結成からちょっとちょっとずつ日を経つにつれて、ビジュアル系っぽくなっていくっていうか、まあされていく、ちょっとこういうの黒い服着てよみたいな、髪の毛もっと伸ばして眉毛をこうで、ファンデーション塗り始めたりとか、高校生だったから夏休みの時に金髪にしたりとかオレンジにしたりとか、いろいろしてました。学校始まったらまた黒く戻すんですけど、で初めてね、眉毛を細くした時の感じとか、ファンデーション塗った時のなんか恥ずかしいみたいな感覚は今でぼんやり覚えてますね。当時は友達もたくさん見に来てくれたりして、お客さんとかも入るようになってくると、地元の先輩バンドとかとこう交流が始まったりするんですね。で、彼ら先輩バンドはコピーバンドだったんですけど、僕らみたいになんかいろんなバンドをコピーするっていうスタイルじゃなくて、ルナシーのコピーバンドで、その先輩たちが、しかも曲をライブバージョンでやったりとか、 MC とかも真似したり、本格的なコピーだったんですね。何よりたった1個上なのに、私服までロングコートとか、髪の毛も普段からずっと赤、青、金髪がいたりとか、僕らの1本も2本も先を行ってるような風に見えました。そのバンドと仲良くしてるうちに、彼ら先輩バンドがうちのボーカルに、実はうちのバンドボーカル変えようと思ってて、加入してくんないっていう話をしたんですね。まあ引き抜きってやつですね。ボーカルの彼はどんどん階段をこう駆け上がっていきたいタイプの人だったんで、結局そのバンドに加入することになってしまって、で
結成して1年弱で僕の人生初バンドはあえなく解散となりました。今でもね、ボーカルからそのバンドに加入するから脱退するみたいな電話を受けた時のことは鮮明なちょっと寂しい気持ちの記憶として残ってます。以上、高校1年生のすごく楽しくてほんの少し切ない思い出でした。次回は高校2年の時のバンドについてお話ししたいと思います。見てくれてありがとうございました。ミミでした。